ーの、ハッピカピタイム。あとちょっとだからね、このエリザベスカラーも。もう撮ってるの動画言ってじゃ動画撮ってるよ。いや、エリザベスカラー。びちゃびちゃなんだ、ピス。まだびちゃびちゃだ。拭いてあげよう。不便だね。なんで今この状況なのか教えてあげて。今、ラピスくんの、ここが、綺麗になっちゃいました。モザイク。嫌がってる。嫌だね、嫌だね。嫌だね、ごめんね。近づけちゃう。エリザベスカラーのラピスくん。エリザベスカラーのラピスくんです。にゃー。そんな変な声じゃない、ラピス。はい。バカの名前は、ラピス。よろしくね。僕は今。せーの、カピカピタイム。どうも皆さん、こんにちは。カピです。ラスンです。お願いします。今日は、記念です。ありがとうございます。ありがとうございます。まあ、400、500って言ってないんだけど、やってないけど、あと、1000人まで、まあ380ぐらいかな。で、折り返し地点に来たということで。折り返しだったら500人と聞いてましたよ。380人登録いただけるように。いらっしゃい。頑張りたいと思います。お願いします。そんなんだからいかねえんだよ。そういうこと？じゃあな、言ってはい。お願いします。お願いしまーす。ドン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 。泣いちゃう。ラピスもほらお願いしますって言って遊んでないでさ。めっちゃ暴れてんじゃん。お尻に水ついてるよ。あー、危ない。600人一段で、うん、ここ一番屋さんで、うん、ご飯を 600g 買ってきました。でもタックいつもさ 700g ぐらい食べてるから。食べてないよそんなに。200ぐらい。タックもいつも700じゃん。700は食べたことない。だからただの食事。いただきまーす。あ、いい音。ラピスもびっくりしてた今。してない。ラびっくり。見て。顔みたいじゃない？これみんなに見せたいの山々なんだけどな。見せちゃおう。見て、顔みたい。たーくんのは、はーい。叩かれろ。叩かれろ。なんで？あと380。どんな企画していく？今年を。1万円企画。うん。街ブラをさ、取り込んでいきたいからさ、そのついでにできるね。この企画でさ、なんかお土産買ってみたとかやってるじゃん。企画的にいいかなと思ってやってるってよりは、これをこじつけて変えるからやってるっていうところがある。いや、でもね。なんかな。バレバレだよ、みんな知ってるよ。こじつけて、いろんなところに、ちょっと散歩しに行って、ちょっといいものをこじつけて食べたりとかするっていう。こじつけ。自分の願望を、動画っていう名目で満たしてるわけだね。なんか、プライベートであんなさ、一回お土産買っても、大丈夫？ラピス。そう。きっかけがないとやっぱ買えないし。うん。きっかけをくれたのが、YouTube。でさ、うん、いつバイオハザードクリアするの？うん。年末の動画でも、年始の動画でも言ってたな。うん。一回もクリアしないバイオハザード。売ってた。いつまで経ってもあのバイオハザードが売れないじゃない？え、なんかさ、みんなバイオハザード好きなのかなと思って。次こそはちょっとクリアの方向に行きましょうか。でも一回あれだね。でも、バイオハザードの前にさ、普通のライブ一回挟みたいね。1000人になったらライブにするみたいなことを一瞬考えた。何年後よ。ちょいから。甘口にしたのに？全然甘口じゃない、これ。甘っ。人間が良くないで。辛い。なんか辛いもの食べるとさ、後頭部がちょっと痒くなってくる。特殊体質ですもんね。
辛いもの食べるとさ、お鼻が出るっていうじゃん。お鼻も出る。でも後頭部も痒くなる。そんな感じ。変な人。早いね。遅いね。食べられました。早いじゃん。遅いじゃん。食べられました。おめでとうございます。ごちそうさまでした。じゃあデザートでも食べますか。今日のデザートは、じゃじゃーん。いいことあるぞー。ミスタードーナツ。あ、出ないやつだ。タコ出ないのよね、それ。ヘタピ。バレンタインデーも近いから、バレンタインデーのやつにしたんだよね。聞いてる？聞いてないし。カス。ブス。じゃ、なんか最近のニュースは？ねえ、ラピスが、お玉をなくされてね。去勢の手術をね。でも綺麗なんだよね、あれって。見せてもらった。綺麗。すごく綺麗。イメージは、そうだな、イタリアの方の天使の羽って感じだ。ちょっとおしゃれな天使の羽。ランドセル？まあ、ちょっと、ダサい。ランドセルの羽はダサい。エリザベスコーンをつけてね。カラーか。エリザベスカラーね。うん。もう、ぶつかりまくるよ。すごいんだよね。トイレの砂はかき出しちゃうしさ、餌の時はさ、人の足に当たってさ、足傷つけるしさ。でもそれもまた可愛いところではあるんだけどね。そう。まあ、今しかないからね。今だけピス。なんでもかんでもピスとかラピスとか言えばさ、丸く収まると思ったら大間違いだからね。収まんないこともあるから。だいたい言ってるじゃん。眠い時はさ、眠ピスとかって言うじゃん。ラピスのことさ、もういろんな呼び方で呼んじゃってるからさ、ラピスでしょまず。で、ラピちゃんでしょラピちゃんゆっこまもも言ってたけどね。あと、ピス。あれが好きなんだ。ダンブルドアいるでしょアルバス・パーシバル・ウルフリック・ブライアン・ダンブルドアっての。ダンブルドアっていう人もいるし、アルバスっていう人もいるし、ブライアンっていう人もいたかもしれないし。ない。でもなんかいろんな人がいろんな呼び方するのが好き。ごめん。どうでもよかった。なんで？で、だからほら、ターくんだってさ、あるじゃん。ターくんってさ、オターって呼び名がさ。オター？オターって呼ばれたことないけどな、あんまり、ね。誰かに言うときはオターって呼んでるかもしれない。へぇー。ターくん元気？あ、オターねって言って。やめてやめてやめて。なんでなんでなんで、今笑うポイントでしょって。だから笑ったんだけど。やめてやめて。違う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 人殺しそう。全然面白くないの突発的に笑うんだよ。社会に出るために必要なスキル。急にそんなさ、さ、なんか仕事とかしててさ、急に、あーって喋り出したら怖いじゃん。太鼓橋なところあって。ダメだよ、みんな。怯えちゃう。おめえが一番サイコパスだよ。花粉ってもう飛んでんの？飛んでねえ。たーくん花粉症じゃん。花粉症じゃないよ。え、なんか、鼻、なんかさ、ズルンズルンしてないって。してないけど大丈夫ぞ。俺花粉症持ちじゃないよ。うちの家族だけだよ、花粉症って。血つながってる。血つながってる。平気？うちの家族なんか唯一タバコ吸ってないしね。おー、そう。ってことは、タバコ吸うと、花粉症になる？気をつけて、みんな。いや、でも、バカそう吸ってる。最低、ほんとに。4本ぐらいこうやって挟んでる。タバコ吸ってないとだって花粉症になるでしょ。だって花粉症じゃん。うん、うん、花粉症じゃない。終わりだよ。でも、マイマザー、花粉、の時期ちょっと鼻ぐずぐずするけど、タバコ吸ってた。今は吸ってないけど。関係あんのかな？知らない？別に。どうでもいい。大変だよね。旦那さん、
細かい粒子にさ、負けてさ、鼻ずるずる。あ、バカにしてる。いや、カウジョのバカにしてる。細かい粒子に負けてる人たちって思ってるし、今絶対。怒ってるよ、今。私、花粉症なんですけど、あなたの発言のせいで、とても嫌な気分になりました。低評価って。違うよ。大変だなと思って。防げないじゃん。粒子たちに負けたやつが大変だなって。謝っときます。ごめんなさい。これからまだ、ちょっと企画してるイベントは、何個か。え、そうなの？あるからさ。俺聞いてない。え、聞いてなくはない。え、ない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 。え、ない、聞いてない。聞いてなくない。うるさいね。まあ、でも一つは、泣かないね。泣かないね。何撮って。あー、切った。あー一つは、僕が、仕分けって起きる。そうね。じゃあもう、応募締め切り、見るの忘れて、次9月なんだって。だから、だいぶ先。と、他にも、イベントがあるけれども、それはまだ、これから。今年はいつ、例年の2年とは、結構違うことが多い1年になるんじゃないかなって思って。また新しいね、ハピカピタイム、千里を迎えられたら、と、思います。ゆるゆるって。まあまあ、ゆるゆるは変わらずね、続けていきたいと思います。甘いね。首をくねくねさせながら言うな。血流もね、よくする。今やんなくていいだろう。動画撮ってんのか。これ、固定すると固まっちゃう。あれだ、首が座ってたもんだ。おいしい。あの子、おいしい。そんな人がいるわけないよ。竹内涼真が一番嫌いな女は、首が座ってない女。それで話広げないでくれる。じゃあ閉めてもらって。ああ、わかりました。最後、ラピス。寝てんだから起こしたら悪いよ。じゃあさ、あ、ラピス君のそばで撮る？いいわ。あ、そこ。それより下げて。違う、頭。うん、そこだったら入ってる。ごめんね。で、3人で、あと380人、目指していきまーす。ガン。イエーイ。うん。じゃあ、それでは皆さんまた次の機会に、せーの。バイバイ。変な声。ラピスもびっくりだよね、ラピシュ。ラピシュ。あとちょっとのカラピス。絶対嫌そう。超不機嫌な。ね。